なんかあったかいからすぐ溶けちゃいそうね。そしたらほら見てほら。そうか見てよ。見てください。どうしたどうしたの？お菓子じゃないよ。お菓子じゃないよ。なんだよ何にも持ってないよ何にも持ってないこれおいでならこれ何？わからない。なんだろう。マッシュルーム。行こうならならこっちがいい。階段嫌なの。こっち母ちゃん危ない。母ちゃん、母ちゃん。氷だよ、氷。入れれる？すげえ凍ってるする。ならおいで
奈良のとこガーガー来たよ。ほら。なんかすげえ来た。奈良。奈良ほら挨拶しに来たみんな。なんね奈良。みんな来たよ奈良。奈良困った顔してた。何これ。奈良の元に集まってきた。奈良いっぱい来たよ。